はいどうも、キスケです。今回は限定星6オペレーター、奥義の性能解説及びパーティー予想をやっていきます。奥義の性能が一部公開されて、どういったコンセプトのオペレーターか判明しましたよね。特に特徴的なのが、知性を盛るか、意志を盛るかで、アタッカーかサポーターかを切り替えられるというところです。これが本当にすごい。意志より知性の能力値が高ければ火力特化になって、知性より意志の能力値が高ければアーツサポーターとして使えます。その分性能が複雑なんですけど、いろいろと悪さができそうなオペレーターなんでね、よければ最後まで見てってください。奥義の気になるところやこんなところが強そうみたいなのがあればコメント欄で教えてください。それでは行きましょう。それでは現状判明している性能を見ていきましょう。奥義は自然属性の術師オペレーター、武器はアーツユニットです。大前提として能力値の意志より知性が高いと知性形態、意志の方が高いと意志形態。知性形態は火力特化で、意志形態はサポート特化です。形態によってスキル内容が変更されるんで覚えておきましょう。通常攻撃は最大5段、敵に自然ダメージを与え、襲撃を発動すると SP を回復します。ちなみに通常攻撃に関しては、知性形態と意志形態とで変化はありません。知性形態の戦技を発動すると、敵に自然ダメージを与え、自然付着を付与します。なかなか範囲が広いんで扱いやすそうです。意志形態の戦技を発動すると、敵に自然ダメージを与え、自然付着を付与。さらに知性形態よりダメージが低い代わりに範囲内の敵を襲撃します。高倍率か襲撃か、戦技にはこの違いがあります。知性形態の連携技は敵に自然付着または2段階以上の他のアーツ付着状態になった時に発動可能。ヒットした敵のあらゆる動作を遅くさせ、その敵及び周囲の敵に自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。さらにこの連携技は時間差で追加の爆発ダメージを与えます。で、知性形態の特徴としては、意志形態よりもクールタイムが短いというのと、この時間差攻撃を戦技を発動することで短縮できます。タンタンの必殺技とかも落下攻撃を発動すると短縮できますよね。そんな感じです。で、短縮すると一定量の SP 変換、さらに再度その敵と周囲の敵に自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。意志形態の連携技は敵にアーツ付着が付与された時に発動可能。再度そのアーツ付着を付与し、その敵のあらゆる動作を遅くさせます。さらに自然脆弱と寒冷脆弱を付与します。知性形態との違いとしては、まず発動条件が違いますよね。知性形態は自然付着もしくは自然以外のアーツ付着2段階で発動。意志形態はアーツ付着のみです。発動しやすいですよね。さらに意志形態ではアーツ付着を再度付与することができます。寒冷付着で連携技を発動すると再度寒冷付着を付与するという感じです。アンタルやフローライトの連携技に似ています。ただ奥義には属性の指定がありません。灼熱でも電磁でも寒冷でも何でも1段階増やすことができます。そして付与する脆弱効果に意志によるボーナスを受け、デバフ効果が強化されます。違いをまとめると、発動条件、クールタイム、戦技で短縮できるか、アーツ付着を重ねられるか、脆弱効果の増減、こんなところです。知性形態の必殺技は破壊陣を生成し、範囲内の敵に自然ダメージ、範囲内の敵を腐食状態にします。この破壊陣が展開されている最中に襲撃か重攻撃をヒットさせると最大2回の追加攻撃が発動し、この追加攻撃が2回発動すると必殺技が切り替わります。切り替わった必殺技は前方範囲に高い自然ダメージを与えます。少し要素が多くて複雑ですよね。ただ理解すると単純で、必殺技で領域を展開、重攻撃を2回、
切り替わった必殺技を発動。これだけです。知性形態の特徴としては、購買率というのと敵を腐食状態にするということです。意思形態では腐食付与はできません。意思形態での必殺技も大まかな性能はほぼ同じです。破壊陣を生成し、襲撃か重攻撃で最大2回の追加攻撃、その後必殺技が切り替わります。知性形態の違いとしては、腐食状態ではなく、すでに付与されているアーツ付着を再度付与するということ。連携技と似たような感じで、例えば破壊陣の中に寒冷付着の敵がいると、その寒冷付着を1段階増やします。以上のことからわかるように、知性形態は火力特化、意思形態は任意のアーツ付着を増やしたり、脆弱効果をより多く付与したりと、アーツサポート特化です。組み合わせるオペレーターによって使い分ける必要があります。素質効果に関して判明しているのは、知性形態の必殺技で付与する腐食、これの持続時間が延長するというものです。腐食状態というのは、付与された敵の全耐性が徐々にダウンするという効果なんで、腐食が延長される効果というのは嬉しいですよね。それでは奥義で組めるパーティーを見ていきましょう。まず予告番組で紹介されていた奥義をメインアタッカーとして使うパーティー、奥義、明けくり、ウルフガード在費です。奥義は知性形態で使っていきます。この編成は明けくりやウルフガードで付着した灼熱付着を奥義の戦技で腐食状態にしながら戦っていきます。開幕奥義の必殺技で破壊陣を展開し、敵を強制的に腐食状態。そこから明けくりの戦技で灼熱付着、ウルフガードの連携技で灼熱2段階と動けば、アーツ付着を2段階重ねたことで奥義の連携技を発動できます。さらにその連携技を戦技で消費してあげれば、 SP 変換プラス灼熱付着を腐食に変換。すでに必殺技で付与されている腐食と合わさって腐食2段階を付与できます。しかもこの腐食2段階は奥義の素質効果で時間が延長されてますから、腐食効果でどんどん敵の耐性が下がっていき、パーティー全体の火力アップにつながるというわけなんですね。で、注目したいのが必殺技が変換してからの猶予時間ですね。そこそこ発動までの余裕がありそう。なので、必殺技2段目の高ダメージを狙う際に、しっかりとバフやデバフの準備ができるということです。予告番組の映像でも、奥義の連携技で自然脆弱、在費の必殺技で自然増幅、明けくりの必殺技でリンク状態と動いてます。バフもりもりで必殺技を発動してるんで、あまり参考にはなりませんが、ボスの体力を4割ほど消し飛ばしてるんで、とんでもない火力だと予想できます。ロッシみたいなオペレーターじゃないと思ってるんですよね。クラッシュ付与係として使うこともできて、必殺アタッカーとしても使えるみたいな、なかなか強力なオペレーターですよね。続いて先ほど紹介したメインアタッカーパーティーをゴリゴリに強化したバージョンです。奥義、カミーユ、ウルフガード、リーノです。奥義は知性形態で使います。リーノの性能に関してはまた後日動画で出すんですけど、簡単に説明すると、戦技で HP 回復プラス攻撃力バフ、連携技で HP 回復プラスリーノ自身の必殺チャージ回復、必殺技で HP 回復プラス攻撃力バフプラス自然増幅プラス強制感電です。連携技の発動条件もアーツ以上もしくはアーツ以上の消費なので、灼熱を腐食に変えたタイミングで発動できます。強制感電に関してもペリカの連携技が優秀なことを考えると、アーツ系のパーティーにはぶっ刺さる効果だと思います。で、カミーユに関してはリンク状態の重ね掛けができますから、リンクを重ねた状態で放つ奥義の必殺技、一体どれだけのダメージが出るのか今からワクワクしますよね。奥義をメインアタッカーとして使うならめちゃめちゃ強い編成だと思います。
続いて予告番組で紹介されていた凍結パーティー、奥義、イボンヌ、フローライト、在避です。奥義は意思形態で使います。奥義の連携技は寒冷脆弱を敵に付与できますから、凍結パーティーでも活躍しますよね。開幕奥義の戦技で終敵プラス自然付着、アーツ付着が付与されたんで、奥義の連携技で再度自然付着、アーツ付着が2段階になったのでフローライトの連携技で再度自然付着と、奥義の戦技1つで自然付着が3段階になっちゃいました。これが奥義は強いよね。タンタンと同じで戦技から連携技がつながって自己完結しているという優秀です。その後フローライトの必殺技で自然付着が4段階、すぐさまイボンヌの戦技を発動して凍結状態。イボンヌの戦技は敵のアーツ付着1段階につき追加ダメージが発生しますから、4段消費した時の戦技ダメージはとんでもないことになります。これで第1ウェーブを突破。第2ウェーブでは戦技で自然付着、連携技で再度自然付着、ここまでは同じなんですが、その後必殺技を発動します。意思形態での必殺技は付与されているアーツ付着を再度付与なので、これで自然付着3段階、その自然付着を再びイボンヌの戦技で消費、最後に奥義の必殺技2段目でとどめを刺すと、そんな感じで動いてますね。普段のイボンヌはいかに必殺技で火力を出すか、それが重要なんですけど、奥義を採用すると戦技アタッカーに早変わり、普段とは違う使い方ができて面白そうですよね。続いてラストライトを採用した寒冷パーティー、奥義、ラストライト、タンタン、在避です。奥義は意思形態で使います。奥義とラストライトはかなり相性がいいと思ってて、ラストライトの戦技を仕込んでからタンタンの戦技で寒冷付着、これで奥義の連携技を発動できるんで、連携技発動で寒冷付着プラス寒冷脆弱、重攻撃を発動してラストライトの戦技で寒冷付着3段階と、超簡単にラストライトの連携技条件を満たせるというのと、消費 SP も軽いですよね。バンバン連携技がつながりますし、タンタンと奥義が採用されていることで普段使いも快適になります。必殺技を絡めたコンボも先ほどのローテーションを行いつつ奥義の必殺技を挟んであげるだけなんで、それで寒冷付着4段階を付与できます。マジで強そう。ラストライトはアーツ付着を重ねたくて、奥義はアーツ付着を重ねられる。当然ではありますが相性がいいですね。最後はレーバテインを採用した灼熱パーティー、奥義、レーバテイン、カミーユ、ウルフガードです。奥義は意思形態で使います。この編成はカミーユが戦技を使うだけで豪華が3つ溜まります。やばいよね。カミーユの戦技で灼熱付着、奥義とウルフガードの連携技で灼熱3、レーバテインの重攻撃で豪華3つと爆速です。ただ4つ目の豪華をどうするのかという懸念点はあります。ただ消費 SP が1で豪華を3つ貯めれますし、その後はカミーユの連携技で SP を回復できるんで、雑に SP を消費して豪華を貯めても間に合いそうではあります。それかウルフガードの枠をアルデリアとかギルベルタに変更してパーティー全体をサポートさせたりとか、4枠目に関しては幅が利きそうです。デバフ効果がカミーユの灼熱脆弱しかないっていうのがちょっと心配ですよね。4枠目はアンタルもありかもしれないですよね。フォーカスを敵に付与して灼熱付着が付与されたら連携技で再度付着と、ウルフガードと同じ動きをしながらサポートまでできますから、開拓のしがいがあります。いかがだったでしょうか。今回は限定星6オペレーター奥義の性能解説及びパーティー予想でした。アタッカーとサポーターを切り替えられる初のオペレーターですから、パーティー編成の幅がめちゃくちゃ広いよね。今後実装される代理人とは何かしらのシナジーがありそうですし、
付与したアーツ付着を再度付与してくれるという性能だけで今後も活躍しそうではあります。いろいろできそうなオペレーターですから引くことをお勧めします。皆さんは奥義をどんなパーティーで使ってみたいですか？よければコメント欄で教えてください。このチャンネルではこれからもエンドフィールドに関する動画を上げていきます。この動画が良かったなと思った方は高評価で応援、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。